どうも、朝です。今回は、後の時代の武士たちに、武士のお手本として憧れを一身に集めた武士の中の武士であり、武士の概念の大元とも言える源為朝の話を、その影響力も含めてお話ししたいと思います。源為朝は、今から850年以上前、保元の乱で活躍した日本史上最強の武士と謳われた豪傑です。保元の乱というのは、皇位継承をめぐる争いにおいて、崇徳上皇と後白河天皇が源氏と平氏という武士の力を利用した争いです。後に敵同士となる源義朝と平清盛は、この時点では共に後白河天皇側についていて、味方同士でした。これが元で武士が政治的な力を持ち出すようになり、後の武家政権につながることになります。さて、源為朝は子供の頃から乱暴者だったため、彼が13歳の時、彼を持て余した父である源為義によって、現在の福岡県筑紫へと追放されてしまいました。すると為朝は3年ほどで九州全土を制圧します。為朝には鎮西八郎というニックネームがあるのですが、それは京都から見た西方である九州を沈めたからでした。この源為朝、化け物のような強さの持ち主で、五人張りの弓を引いたと伝えられています。五人張りとは、言葉そのまま、大の大人が五人がかりでやっと引っ張ることができるという代物で、当然放たれる矢は尋常じゃない破壊力になるわけですが、その為朝の強さを支えているのが圧倒的なフィジカルです。身長は伝承によってまちまちなのですが、最も有名なのが210センチ。最大では255センチ。まあこれはありえないですが、基本的に2メートル以上あったと伝えられており、さらに弓を扱う際に、鶴を引く右腕よりも前に出して弓を支える左腕が12センチも長かったと言われていて、まさに弓を引くために生まれたような体つきをしていました。稀に見る豪傑でありながら、知略にも優れていた鎮西八郎為朝の名声は諸国に鳴り響くようになります。そんな折に勃発したのが保元の乱で、為朝は崇徳上皇側の総大将を務めた父に従って、為朝も崇徳上皇側につきました。そして前述した通り、後白河天皇側には平清盛の他に、為朝にとっては兄にあたる源義朝がつき、この戦いはまさに骨肉の争いでした。知略にも優れていた為朝は、軍議の席で野襲を主張しますが、左大臣藤原頼長に、夜討ちなど武士のすることで、これは皇族同士の戦いなのだから、正々堂々と戦うべきだと切って捨てられます。ところがその夜、相手側が夜討ちを仕掛けてきました。為朝は、後白河天皇勢である兄義朝の軍勢を迎え撃ちます。そして兄義朝が、兄に弓を引けば神仏の加護を失うぞと怒鳴ると、為朝はそういう兄上は父上に弓を引こうとしていると言い返し、義朝が反論できずにいると、為朝はわざと狙いを外して義朝の兜に矢を当ててみせ、これに怒った義朝が200騎の手勢を突撃させると、為朝の手勢28騎とが激しい戦いを繰り広げました。しかしながら為朝の奮戦も虚しく、戦いは数に勝る後白河天皇側が勝利し、為朝は現在の滋賀県、近江の国へと逃れるのですが、温泉で療養中に襲われ、捕獲されます。捕虜となった為朝が市中引き回しにされると、有名な為朝の本物が見れると大群衆が押しかけ、天皇までがそっと見物に来たそうです。そして化け物のように強い為朝なだけに、二度と弓を引けないように肘の剣を切られた上で伊豆大島へと流されました。さて、徳川家康のことを街道一の弓取りといったように、弓矢取りとは武士を意味する言葉です。日本刀の切れ味や芸術性、幕末の剣術ブームなどから、現在では武士といえば刀や槍のイメージが濃くなっていますが、少なくとも鉄砲が出てくるまでは弓こそが武士の表芸でした。武士の代表的な家系である源氏には、大江山の四天王寺を退治した源頼光、縫え退治で有名な源頼政、
前九年五三年の駅の代名詞ともいえるご存知八幡太郎こと源義家、さらに源頼朝の兄で猛将と名高い鎌倉悪源太こと源義平など有名な武者が大勢輩出されており、当然彼らは弓の名手でした。そしてそういう源氏の DNA を色濃く受け継いだ最強の男が源為朝です。ちなみに為朝には伊豆の大島から放った矢が鎌倉の材木座まで届き、その地には水が湧き出したという伝説がありまして、その場所は六角の井と呼ばれています。万が一にも本当なら、台風の時に風に流されたとか波に乗ったとかそういうことでしょうけど、こんな伝説が残るほど特別にすごかったということですよね。そんな彼にとって弓を引けなくされるというのは、その存在価値を失うことであったはずでした。あったはずというのは、なんと奇跡的に為朝の傷は癒え、それから数年を経たずに彼は伊豆七島を支配下に置いて朝廷への年貢を納めないようにしました。これにより朝廷は今度こそ為朝を始末しようと20艘の船による為朝討伐軍を派遣します。さすがの為朝ももはやこれまでと、9歳の我が子を刺し殺し、せめて一死でもと矢を放ちました。するとその矢は300人乗りの軍船の喫水船、水面と船体の境のとこに命中し、派手な大穴を開けた軍船はみるみる沈んでしまいました。それを見届けた為朝は自分の館に引き返すと、柱を背に腹を切って自決し、32年の豪快な生涯を終えます。そしてこれが切腹という武士の風習の始まりとなります。さて、為朝の自決以前にも、敵に手柄を与えまいとか、死という人生の最も大きな出来事を自らの意思で決めるために武士による自害というのは珍しくはなかったですし、その中には腹を裂いた者もいたかもしれませんが、認識上の初めての切腹はこの為朝の自決でした。為朝の人間離れした強さや豪胆な性格は男らしさの象徴であり、後の武士たちの憧憬を集め、武士とは格あるべきという手本になりました。そんな憧れの為朝が、武士の鏡である為朝が腹を裂いて自決したことから、後々の武士たちが為朝と同じように果てようと真似をしだします。そのように最初の段階では形を真似しただけのものではありますが、ただそれは為朝を通して最も武士らしい姿を追い求めたがゆえだったため、切腹はただの真似から武士らしさを表現するものへと変化していきました。武士の世界では例えば戦場で活躍をした時に、さすがそれが至高の子孫なんていう風に何世代も前の偉大な先祖の名が持ち出されたりするのです。同じように先祖に評判の悪いものがいると、それが至高のように逃げ出さなければ良いがな、なんて嫌味を言われたりもするわけです。つまり切腹とは自らの恥を子孫に残さないための行為で、人間とは死んでからの方が長いという崇高な概念を持っているわけなのですが、まあそれなだけに現代日本において死刑になりたいからと多くの人を傷つける、いわゆる無敵の人が発生してしまうのはとても残念に思えてなりません。今は忘れられつつあるとはいえ、切腹という崇高な武士の概念を誕生させたとも言える、武士の美学の原点のような源為朝なだけに、その物語はもう少しだけ続きがあります。方言物語の巻末に切腹したと思われた為朝は偽物で、本物は息子を連れて島を脱出し遠く琉球まで逃れたとあって、その後現在の沖縄南部島市の有力者の妹と結婚し、そうして生まれたのが琉球の正史中山正館で初代琉球国王と位置づけられている春天王になったと言い伝えられています。広く滝沢馬琴の名で知られる江戸時代の作家極帝馬琴は親切弓張り好きで、この為朝の琉球での伝説を採用しており、この作品は大ベストセラーとなりました。さらにこの親切弓張り好きの大ヒットに伴って、江戸の町では剛力無双の為朝が天然痘を追い払ってくれるという信仰が大流行します。
いかがだったでしょうか。今後も世界史、日本史問わずご紹介プラスアルファな形でやっていきたいと思いますので、どのチャンネルだったかわからなくなる前にチャンネル登録をしていただけたらと思います。またこのチャンネルで取り扱ってほしいテーマなどコメント欄で教えていただければと思います。それでは、アーサーでした。